もうあの皆さんにしていただけて、あのただのシンプルなバッグじゃなくて実はすごいテクってるっていうのを分かってもらって、ね、伝わりにくいけど、でもこれ作ってる工場は多分なんでこの作り方しやなあかんねんって言いながら作ってるんだけど、まとまってきたユニクロのイネスコラボのトートバッグをレビューいきますよ。はい、どうもこんにちは、新宿コーです。ありがとうございます。僕たちは関西ヨードバッグサークルセブンにやってます。僕たちは概要欄にご登録で見ることができます。よろしくお願いします。僕たちはこの YouTube でやっておりますので、職員の知事向上、賃金アップを目指してこんな配信させていただきます。ヒーターですね、メイドインジャパンと世界ということで、世界のことが進んでいるものになります。おかーっせースーパーチャット、いつもありがとうございます。あの歌と一緒、これは歌です。歌は聞いて癒されますが、ヒロさんのボイスで別に癒されました。癒されてますよ。あのこれ楽しみにしていらっしゃいます。さらに変わった人が、あの今回また3名いらっしゃいましたね、はい、グデタマさん、はい、ジョイさん、マオさん、はい、スーパーサンクス、ありがとうございます。ありがとうございます、はい、グデタマさんですか。ヒロさんのモーニングルーティンをよろしくのに対してスーパーサンクスしてくれる、これ嫌なやつですね。またジョイさん、またマオさんも常連ですよ、ほぼそうですね。皆さんのスーパーサンクスで豪邸に住もうと思ってますので、なかなか集めやなかった。マオさん、あのそう、マオちゃんね、川に小鉢をどうするって、ね、マオな川に小鉢ついたらどうするって質問があったんですけど、物によっては川に小鉢ついたらもうあの軍内ですね。銀を削るしかなくなる場合もありますね。ついてすぐやったらまだ取れるんで、溶剤があるんで、トロール、トルエンとかそっち系の溶剤を塗ったら落とすことできるんですけど、うん、銀面も一緒に削れちゃったりするんで、ほんま指でパッてすぐ拭いた方がいいですよ。拭く用のティッシュ用意したら、そのティッシュについた小鉢が乾いてない時あるんで、逆に二重でついちゃうことなんで、指でパッてすぐ取るのが一番ベストです。では本題、まあ、今回ですね、うん、3月3日発売のユニクロのイネス・ド・ラ・フーレサンジュコラボのトートをレビューしますということで、はい、イネスさんとフランス人のモデルさんのことでございます、はい、これらのバッグ2990円で販売しておりますということで、イネスさんでちょい出てきますよね。一つ聞いたこと言っていい、はい、スタネットと同じ色じゃない、ヒロさん・マサさんと同じ色やね、まあ、確かにね、スタネットヒロさん・マサさんがフュージョンしたらこんな感じになるね。じゃあそのわけで、まあ、早速このバッグの説明いきますか。はい、高いなと思います。商品の説明、フレンチシックの代名詞、国際的トップモデルイネス・ド・ラ・フレサンジュさんとのコラボレーションアイテム、こちら19シーズン目となっております。ボディに使用しているキャンパス素材はフィルムを1枚挟んだ3層構造で、水が内部まで染みにくい機能をプラスされております。内側の3辺に分かれたポケットで物の整理が細かくできるようになっております。こちらかなり作り込んだデザインとなっております。シンプルだけど職人たちはどう解説するのか見ものです。動画の構成、高井先生でございました、はい、最近人気のね、高井さんのワイプ、いろんな角度からの高井をね、はい、映しますので、そうですね、いいと思ったら可愛いと言ってあげてください。今回まだあの3つのトピックご用意させていただきました。1つ目、イネス・ド・ラ・フレサンジュさんとは、2つ目がですね、全体的な印象を現役バッグ職人が、バッグ職人目線で、レビューしていこうと思います。で、3つ目がですね、現役バッグ職人が強度、機能性、素材作り込み方針ね、この5つの観点を見ていこうと思います。バッグ職人目線で、まあ、細かくね見ていくんで、まあ、皆様のバッグ買うときに、はい、まあ、そういうところ見たら長持ちするよとかね、そういう判断基準にいいなと思います。はい、でこれ見ていただくことによって、はいはい、あの松台まで、はい、隣近所の人まで、はい、バッグ選びで間違うことがなくなりますので、ぜひ最後までご覧ください。テレパシーか。10秒告知。はい、行ってます。いつからいつだ。3秒前から言ってました。そう、さっきのが、はい、もう今回ですね、まだバタールでございます。今幕開けで、販売させていただいているこちらバタールね。なんと新宿工房のお財、はい、あくせ。1枚どこか。サビで刈られたの。音楽の歌の練習とかあったんやが、あの時に A メロばっか練習して、なかなかサビ行かん時すっごいストレスやったわ。あれサビの手前で、はい、もう一回やり直し、キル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 って負けますよ。次のトピック行く前に、この余計出さないでいいか。めっちゃかっちり並べとったん、自分が。イネス・ド・ラ・フラサンジュさんとは。というわけで、一つ目のトピック参ります。イネス・ド・ラ・フラサンジュ、グデタマさん、ジョイさん、マオ。どういうこと、どういうこと、何の話してんの今。イネス・ド・ラ・フラサンジュに組み込んでもバレへんかな、うん、じゃあピカソみたいなことせんとってだからグデタマ・ジョイ・マオ・イネス・ド・ラ・フレサンジュとはっていうのを今からやります、はい、イネス・ド・ラ・フレサンジュはフランスの由緒ある家柄の出身で、17歳からモデルとしてキャリアをスタートし、瞬く間に国際的なトップモデルとして知られる存在となりました。数々のトップメゾンミューズとして愛され、今もファッション界におけるスタイルアイコンの代表格として、パリのアートが息づくエレガントなライフスタイルを表現しています。今回はイネスさんがたびたび訪れているインドからインスピレーションを得てデザインしました。インドの自然が作り出すスパイスやサバナから着想を得た色彩、マドラッシュチェックや花柄、コットンやリネンの天然素材を基調とした春夏コレクションは、まとう人自身が新鮮でハッピーな気持ちになってほしいという彼女の思いが込められています。イネスさんは2015年以降独立し、ファッションデザイナーとして活躍しております。今回のコラボでユニクロとは19シーズン目となっております。結構長いシーズンですね、うん、あのウォーキングデッドぐらいありますね。由緒ある家柄って何なの。家の人なんじゃ
ゃん、まあ、うちもね、あの親父からね、あの先入権はあの富田氏の貴族だって言って育てられてますね、うん、恥ずかしい昔専門学校の時に絵の先生おって、うん、絵の先生が言っててんけど展示会みたいなのあるやんか、ブースみんな借りてやるやつ、うん、それのめっちゃでかいのを借りてんのがあの森ビルの社長の娘やったって言っててんやんか、うん、生まれた時点で自分のやりたいことも親の力って結構影響するんやなっていうのをその時思った、うん、由緒ある家柄であのリンクした俺の頭の中でっていうかインドからインスピレーション受けたって言ったけどさ、確かにインド人って紫の服着てるイメージ俺強いけどな、むっちゃピカピカの紫のシャツ、うん、シャルマさん全然そんなことない、あれ関西人やろあれは関西人だ、我々がお世話になってるインド人のシャルマさん、うん、あの人関西人だいたい外国人でお前日本語上手いなとか言うのがあったりするやんか、うん、シャルマさん違うからなお前関西出身やろって関東とかによく仕事行ってそういうの言われるっつ関西上手いとか関西人やから完全に、じゃあそのわけで次のトピックいきます、はい、全体的な印象、じゃあそのわけで2つ目のトピックまいります、全体的な印象ということで今から爆職人がね見ていきます、はい、もう色やんな一番目につくの、なんか全体的な印象っていうかユニクロっぽくない色合いやなと思う、 GU とかのショーロット系のジャンルで売りそうやのユニクロでいくんやっていうふうに思った、どういうふうに着こなすんやろの全く分かる、えっていうか俺が思ったら別に違和感ないんじゃんこいつ赤めっちゃ好きなんやなって思われる、だって岡も言ってたもん、キロケ昔から赤に合うっていや恥ずかしいでも色的にはお前の色の方が合ってる、俺とか真人間の人には甘えへんわなかったことにしようと思って入れてくれよ、うん、今のは、まあ、バッグが結構直立してるんで、まあ、しっかりとバッグかなと思います、うん、ここから先、中とかはね次のトピックで見ていきます、でザ定番で、あそういえばあれやな今流行ってんじゃんこの船底、これ船底やん、細かく見ていきますか次が、はい、では細かく見ます、3つ目のトピック参りますか、はい、強度、機能性、素材、作り込み、縫製、ね、この5つの観点を、まあ、現役バッグ職人が見ていきます、はい、2990円のバッグにしてはっていうところで見ていきますので、はい、手元のカメラねまだ用意いたしましたんで、うん、皆さんにね細かく、見ていってもらおうと思います、職人ってねこんなとこ見てんだみたいなの、ね、分かってもらえばいいかなと思ってます、いきますか、あボケた感じ、ボケたおかれんねもうあのコメントで言われましたね、ヒロさんまずはふざけるのはいいけど、うん、高いまでふざけないでください、ワイプなんかいりません、いやだってあの重ないもんお前、さあ上げていきますよ、今日でいきますよ、今回作りがねちょっと個性出してるって思った、自由なやつ1990円とうとう出たけど、うん、やっぱ2000円アップっていうことはどういうことでしょうっていう、まあ、自由ユニクロの性の違いでクオリティすっげえ変わるから、うん、あこんな感じね、ミシンでいくんだ、そういうデザインでいったんだよ、うん、こいつ自体が強いからね、まあ、裏テープいってんだよ、お、うん、これテープ貼った方がしっかりするんでね、生地生地でいくよりはこうテープ貼った方がしっかりするんで、そういう点を考慮して裏テープにしたんでしょう、強度こことかしっかり塗れてますね、ハンドルの付け根、しかも四角でね、うん、でバックになった状態でこの四角に縫わないとこれ縫えないやんな、構造作りようかな、なんでこれ作りちょっとややこいねんな、だからこうバックになった状態で縫ってるからちょっと作るのめんどくさい、しかしめんどくさいのレベルではなかったことが判明、職人が驚愕する作りは後半で解説します、けどちゃんとしっかり補強されてると、まあ、こういうところもちゃんとしっかり四角で縫われている、それ指入れてパチンってできるようにとか、あーすげー、うん、この方が止めやすいね、あーすげー、実は新進工房今作ってる作品もそれ取り入れてます、これを見る前からね、ちゃんここもちゃんと強度重視で、ね、ここちょっとステッチ汚いなと思いきや、なんでここにこういう風にガチガチってなってるのかなと思ったら、後ろのポケットステッチ1本じゃなくて何重にも塗った方が強度あるんで、そこら辺結構考えられてますね、うん、こっちからしか縫えないんで、どこで返し縫いしたらいいかあんま分かんないのをちゃんと返し縫いしてやってる、こう目拾ったらなおいいんですけど、目は拾ってない、うん、パッと見普通やけどちょっと作り込みがしっかりしてる、強度問題ないです、まあ俺9ぐらいじゃないかな、うん、俺も9でいいかな、機能性これ当たり前と思ってやばいな、ほんまいつも思うけど、ポケット3つあんのよ、何入れるポケットなんか知らんけど、なんかペットボトルとかも入りそうな、これとかペットボトル、これとかペットボトル用じゃん多分、前のペットボトルと大違い、フロックのやつなの、いやそれだってこういうのめっちゃちゃんと補強してる、だから言うてん、そうちぎれやすかってちぎれてん、実際、はい、ちゃんとユニクロは補強されてるやんか、うん、言ったら前のフロックバッグのとこはここがちぎれていったわけやから、ちゃんとやってますねユニクロさん、さすがです、ヒロさんのスマホチェックいこう、マッシュポット入るな、うん、ちょっとカメラ出てるから、あのこれでちょっとね撮影、これで撮影は完全あかんやつやろ、ぼったくりバーとかのさ、もう怪しいけどね、もう完全撮ってるやんこれは、頭隠して尻隠したじゃなくて頭隠せない状態でこれ、機能性もいいんじゃない、キュウいきますか、9でいいっすね、素材やっぱユニクロでは素材感すげえいいよな、うん、生地全然いいよ、3000円の生地にしてはめっちゃちゃんとしっかりしてるよな、糊ついてるような感じのしっかりした感じの、ホックそういえば文字入ったりしてる、いや入ってない、普通のホック、うん、ノンブランドホックですね、俺素材全然、うん、8とかかな、俺も8かな、はい、作り込み、お待たせしました作り込みです、うん、現役バック職人が見て驚きの構造とは、例えばさっき言ってたここのもうカバン完成してからじゃないと縫われへんような作りにしてるし、看板になる前に縫う方が縫いやすいんですよね、それがカバンにしてからじゃないとできない方式を取ってるっていうのと、ここの作りあるじゃないですか、はい、とここをデザイン的に合わすようにしてねんな、後ろ見た時にこれ
考えてやってんやろうなっていう、うん、デザインとしてこことここを、うん、その確実に合わせてるっていうの、あとこの船底って結構縫うの面倒いんですよね。この状態でここを縫うって結構むずい。大体この状態でミシンに入れてこんなんで縫わなあかんから結構難しいのをやってると。しかもこういうところとかだから分かった。なんでここロックミシン、グログランテープってで端隠そうじゃなくてロックミシンにしてる意味が分かった。ここ船底をこう縫うために、うん、ここグログランテープで巻いたらこうなっちゃうんですよ。この状態でテープ巻くからここ縫えないじゃないですか。こう割ったら縫えるけど、こういう風に割ってるから縫える。ここをこの構造にするためにロックミシンにしてると。しかも綺麗にいけてますよね、割るのも。しかもそこ目とかも一切飛んでないんじゃないの。目も飛んでない。こんなとこ目飛びやすい。すっげー分厚いからミシンの調子狂って目飛びとかボンドでも止めてないから、ここ仮止めせずにやってるから、言ったら縫う時に職人がこう開いて、こう綺麗に開いてやらな、これ言ったらどっちかに倒れたりしちゃうんですよね、下手に言ったら。これ今両側に倒れてるでしょ、これこっち側とかに倒れたりしやすいんですよ。っていうのもちゃんとならずにいけてるんで、作り込みやばい、ね、これ作り込み18 18ぐらい言いたいぐらい、結構この俺の8の俺の8取られた気分やった今。作るの大変。いや寒いのお前やそれは申し訳ないコメントで。このやっぱデザインを揃えるっていうのが、ここはロックミシンで言ってるじゃないですか。普通のセオリーの作り方で言うと、ここ生地を折り返して作るのが普通やけど、ロックミシンにしてるんですよ。かなりめんどくさい作りしてるマジで。でここステッチ入ってるじゃないですか、2本、はい、うん、このステッチってこっちから縫ってると思いきや、こっちからこう縫うからずれてたらさ、かからんくてパンクする。しかもウワイドと下と合わせてるやん。ここがだからこう縫いがグーってこんなんグルルとかなったりするわけっていうのがならずに、めっちゃまっすぐ綺麗に縫えてんねん。これ簡単と見えてむずいやつやわ、このバッグ。サンプルこれ持ってきて、じゃあこれ両線よろしくって言った時に、うん、めっちゃ大変やんけと思うパターンやん、うん、ここ綺麗やろ、裏から見てもこの2本のステッチがこうバーってまっすぐいってるやんか。今回なんかあの裏からのさステッチすごい手食ってるやんかな。下手じゃそういう期間あんのかな。いやないと思うね、多分手ないよ。きっちり張り込んでとかやってるんじゃない。まあ10やな、完全に。構成も良かったよ、うん、構成も全然問題ない。糸処理は甘いのと、目拾ってほしかったな、もうちょっと、うん、バック職人が分からんからさ、この目拾ってうんぬんとかさ、うまくそういうところは、うん、あの効率よく手抜いてるっていうか、うん、手抜いてるのがバレへんようにするのがプロなんで、もう完璧じゃない。構成もこの3000ってやったら 10でいいんじゃない。もう全然10やな。これ作り込みやばいな、マジ作り込みが10以上やで。そこら辺にある塔と、そう思いきや多分デザイナーの意向をだいぶ組んだよな、やっぱイネスさん。あのケツ持ち強いからさ、あのグデタマジョイマオイネスさんな。いや混ぜんな、ややこれ。かなりデザイナーさんの意向を聞いて組んの大変やけど、じゃあ頑張りましょうっていう。もう普通に作ったらあかんのけみたいなっていう感じっていう感じ。じゃあ計算しますか、はい、結果計測中。じゃあいきますよ、あのポイント。強度9、機能性9、素材8、作る10、縫製10の足し平均出しましょう。92番でございました、はい。まあ、あの今ちょうどね、あのお客さん来られてて、ね、はい、まだコミッション発揮してる。何やコミッション。お前のだって知らない時からもう走って帰るやんかもう怖いから視聴者と交流。俺のボイスってさ、実際あったらあの知れてるって結構言われることやんか。分からず相づち打ってる人多いで。俺だって今までの人生で言われたことないで、ね、それ言いにくかったから言えへんかったから。今実際聞き取れてました僕。気持ちが伝わる。言語より気持ちが。外国人の方はハートで伝えるタイプなんで、やっぱ言葉を通り越してたね、うん、言葉を追い越したんだよと思って。それランドウィンプスみたいな。このメッセージは言葉を追い越しますボディーランゲージっていうの、あれでも大方8割伝わるらしい、ね、あ、だから出川も伝わるってこと。バックの総評。まあ、そのわけで、ね、あの、2990円でいけないようなクオリティでございましたね。そうですね。なんかパッと見ドシンプルなんですけど、うん、内装を見ると、うん、あの全然違うというかね。今回のユニクロのこのバッグは特に作り込みがやばかったですね。うん、だから色が とても個性的だけ、うん、カストネットみたいな色してるだけ。これ売れんのっていう色合いやけどな。それ売れんじゃん、カストネット好きな人とかさカストネット好きな人どこにおんねんだからカストネットカラーじゃね。まあまあそうやけど、まあそのわけでございます、はい、エンディング。お客さん来られて、はい、分かってるふりしちゃった聞き取れてはなかったけど、でもハートで伝わるって言ってた。言葉よりハート。ハートで伝わらんと思うけど。ハートで伝わる。いや何言ってたの。言葉やろ。えどうやってハートで伝わる。ハートで伝わるねん。いや言葉やったよ。ハートで伝わる。俺はロックやぞ。くださいよロケンロやぞ俺そっちもくださいから。10秒告知の続き。幕開けで、はい、先行販売させていただいております。こちらバタルね、はい、さっき見たら、うん、2330% 達成率が金額で言うと699万、あと1個あの支援購入いただくと700万乗るっていうね、はい、そうお財布で今までで一番ですね、うん、クラウドファンディングでは。でたくさんの方に支持していただいて、うん、YouTube もたくさんの方に見ていただいて、うん、嬉しいですね、うん、そんなバタル販売中です。今月末までで、3月末までです。みんなで作るバッグ、みんな作っていうことで、無事第1回、販売開始スタートさせていただきまして、はい、開始早々、うん、あのポコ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 みんなポコポコポコ
っていうのあるけど、たくさんの方にご購入いただき、あの嬉しい時代とか、はい、当初から軽く言ってたんですけど、買わない方はツイッターで機能さシェアしてくれてる人も結構いたやん。なんかそういう文化にしたい。周りのお友達はもしかしたら買うかもしれないんで、シェアしてくれると嬉しいです。販売時間とかちょっと誤差をしちゃいましたが、全員の意見聞くことやっぱ難しいんですけど、はい、ややみんなの意見反映したような、お互いね無理のない範囲で、まあ、今後続けていけたらいいかなと。じゃあ参加します、はい、まだ次回の動画でまたお会いしましょう。ありがとうございました。さあさあさあ、カメラに入らないように必死でケースを取ったのに、めっちゃ恥ずかしい。大変です。ヒマラヤの体操です。真ん中の正方形はホームページへのアクセスボタン、真ん中の丸はチャンネル登録ボタン、左は最新の動画、右はおすすめのコンテンツ動画です。最後までご視聴ありがとうございました。